Yokohama DeNA BayStars Opening Ceremony 2019. Ladies and gentlemen, once again, welcome to Yokohama Stadium. 若 DeNA BayStars は今年70年目のシーズンを迎えます。栄光と挫折、この70年の歴史は愛すべきレジェンドたちによって作られてきました。それでは70年目を迎える今シーズンの戦いの開始を、これまでの歴史を彩ったレジェンド OB の皆さんに行っていただきます。以降8年連続20本目台上を記録、80年には通算2000本安打を達成、松原誠。コンパクトな鋭いスイングでヒットを稼ぐ1番打者として活躍、74年には盗塁王を獲得、中塚正幸。通算201勝、2017年に野球殿堂入りを果たしたエース平松正史。8シーズン連続ダイヤモンドクラブ受賞、またショートとして連続守備機会無失策のセ・リーグ記録を樹立。第1弾、山下大輔。84年には56盗塁を達成して盗塁王を獲得、スーパーカトリオ高木優太が。93年最多勝を獲得、98年の日本シリーズでは先発投手で二塁打2本の活躍、横浜日本一の活躍者野村。2年連続首位打者を獲得、浜のヒットメーカー鈴木忠則。それでは開幕宣言をしていただき、レジェンド OB の勇者たちによる魂への点灯式を行います。レジェンド OB を代表し、斉藤明夫さん、よろしくお願いいたします。横浜ベイスターズ、DeNA ベイスターズ、70周年を迎えております。この70周年の大事な年に、たくさんのお客様の前で、選手が一丸となって優勝に向かって戦ってくれることを期待しております。新たな歴史を作るために選手一丸となっていく楽しみがあると思いますから、皆様も応援をよろしくお願いいたします。それでは、2019年70周年を迎える横浜 DeNA ベイスターズの開幕を宣言いたします。ありがとうございました。それではレジェンド OB の皆さん、点灯スイッチに手を添えてください。さあ、いよいよ70年目のシーズンの開幕です。勇者たちの魂は未来へ受け継がれる。
新たに始まるベイスターズ伝説、そして優勝の遺伝子、燃えよ熱き心、戦え横浜DeNA ベイスターズ。大丈夫かっていうちょっとこの世界で生きていけないんだろうね。それぐらい考えたら
ました2019年開幕戦横浜 DeNA ベイスターズ選手をご紹介いたします。
そして開幕戦で対するのは中日ドラゴンズです。